今日は久しぶりにですね、昼ご飯の焚き火やってます。ちょっとバタバタしたり、忙しくてなかなかね最近来てなかったんですけどね、ちょっと今日は来れそうかなと思って来てみました。よいしょ。でいつものように、神様弁当のスチーム温めを今日はいつもはねバーナーなんですけど、今日は焚き火でやってます。そろそろ OK かなと思います。この辺がねもう暑いんで多分大丈夫でしょう。よいしょ。さあどうでしょうか。神様弁当がねいつものように今日も他弁になりました。いただこうと思います。ちょっと火があれだね。あちちあちちそろそろこっちこうか。よし。じゃあいただきます。熱々です。刺した。あとは残りの薪でコーヒーの湯が沸かせるかどうかですね。沸かしたいですね、薪追加せずに。沸かせるかどうか。あれこうか。ラスクが入ってます。今日はなんかお菓子がね豪華です。さて沸かせますかね、あの湯で、あの残りで。こんなかな。薪がどういう状態か沸かせると思うんですけどね、これでなんとかいい具合にならないいい具合にならないかなと。どうがいい、これでいけるかどうか。はい、今日はねこんな感じです。向こうはこんな感じですね。ここでやるのは初めてですね。さあ沸くでしょうか。なんかこの殺伐とした感じがいい感じですよね。これわかんねえ、絶対にわかない。消えよし。待てちょっと待ってよ、これじゃわかんよ絶対。巻いてよ。無理かな。ちょっと足すか。ちっちゃい木があるんで少し足していきましょう。よいしょよいしょ。これで OK でしょ。ちょっと早くつける。お、沸き始めましたね。
よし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 。じゃあコーヒーの用意をしますか。見事に沸いてくれました。嬉しいです。大変嬉しいです。よいしょと。よいしょ。いい匂い、いい匂いがしますね。今日ももうね細かいことはさておき、この匂いがするでもあれですね、満足ですね。いただきます。うまい。めっちゃうまいこれ。いやー本当にうまいわ。うまい。
はい、じゃあ仕事に戻ります。よいしょ。